皆さんこんにちは。ホテルの魅力をスムーズに伝えるタクボトラベルです。今日は東京都豊島区にある天然温泉北条の湯道民池袋に一泊してきました。池袋駅から徒歩9分、駅から少し離れてますが、池袋とは思えない落ち着いた場所にホテルがあります。近い出口は35出口で、方向的にはサンシャイン池袋をめがけ進み、そのままサンシャイン池袋を越えた先がホテルとなります。アバウトの説明でごめんなちゃーい。ホテルの近くにはアニメイトをはじめアニメのショップがたくさんあって賑わってました。今回泊まる道民池袋ですが、2021年にオープンしたばかりの都内でも新しい道民院で、道民院といったらやっぱり無料サービス。今回も大浴場、サウナ、夜泣きそばなど、ホテルにこもって充実したホテルステイを送ろうと考えています。入り口付近に温かいおしぼりのサービス、そしてウェルカムドリンクのコーヒーがあったので、早速いただいちゃいます。チェックインは対面式のみで、3人のスタッフが対応してました。それでは部屋に入ろうと思います。まずはホテル情報からいきましょう。最寄り駅は JR 各線ほか池袋駅から徒歩9分、基本チェックインは15時から、基本チェックアウトは11時まで。エレベーターは2機、駐車場は7台、地上15階、1191室、今日のお部屋は6階でした。部屋に入りました。早速部屋をチェックしていきたいと思います。ではこちらのドアを開けて、今日の部屋はこちらになりまーす。まず右側から行きましょう。消臭スプレー、ハンガーが10本、館内着のサムエ、下の方にスツール、ベッドの方に電気のスイッチ、 USB コンセント、目覚まし時計、常備灯、ティッシュ、枕は2つとも固めです。テレビ、セーフティーボックス、バスタオル、フェイスタオル、ゴミ箱、デスクの方に行き、テレビのリモコン、エアコンのリモコン、大きめの椅子、コンセント、内線電話、メモ用紙、冷蔵庫には何かが入ってるみたいです。洗面台の方に行き、ドライヤー、グラスが2つ、ハンドソープ、ハンドタオル、冷蔵庫、スムージーが入ってました。マグカップが2つ、電気ケトル、入り口に姿見、スリッパ、靴べら、続いてバスルームに入ってみます。
ディーソープ、シャンプーコンディショナーはポーラです。シャワーの水圧は週の今日ってとこでしょうか。館内機着るとこんな感じになります。続いて館内探検に行ってきます。まず止まってる6階にはズボンプレッサー、1階には化粧室、両替機、アメニティは5種類、東京の案内本、コーヒーマシーン、ロビー、2階にはレストランハタゴ、化粧室、自動販売機、喫煙ブース、最上階の15階には製氷機、牛乳の自動販売機、ソフトドリンク、アルコールの自動販売機、喫煙ブース、女性用ランドリーコーナー、電子レンジ、漫画コーナー、大浴場の北条の湯、それでは大浴場でゆっくりしてきます。続いて夕食タイムに入ります。今日の駅弁は創作寿司ローストビーフ、コンビニで買ったワンタンスープ、タクボグルメ定番 1.5 リットルの麦茶、アメニティコーナーでもらった緑茶。まず笹八のローストビーフ、ローストビーフが6個、卵焼き、大根と小松菜のごま油和えが入った創作寿司のお弁当、セブンイレブンで買った
中華ワンタンスープはワンタン4つ入りにキャベツ、玉ねぎ、人参とあっさりヘルシー。水分がやや多めですが、それではいただきます。完食、ごちそうさまでした。続いて夜泣きそばを食べに行こうと思います。道民名物夜泣きそばはこちら。それではいただきます。完食、ごちそうさまでした。おはようございます。時刻は7時20分。今日は早めに朝食会場に向かおうと思います。朝食会場は2階のハタゴで、取った料理はこちら。チャーハン、卵焼き、焼き魚、餃子、シューマイ、チンジャオロース、カツオのたたき、温泉卵、冷ややっこ、バンバンジー、ポテト、エビフライ、カニクリームコロッケ、唐揚げ、キノコオムレツ、グリーンサラダ、スムージーと緑茶、ローミーインコのバスクケース。それではいただきます。完食、ごちそうさまでした。からの第2ラウンドのデザートはこちら。リンゴ、オレンジ、ヨーグルト、わらび餅、フルーツポンチ、ミルクレープ、チョコブラウニー、ドリップのコーヒー、おかわりのスムージー、ホットココア、そして忘れてはいけないドーミーインコのマスクケースとともにいただきます。完食、それでは11時になるのでチェックアウトしたいと思います。今回楽天トラベルからスタンダードダブルルーム朝食付きで 15,590円で予約しました。これにプラス都民割もっと Tokyo 5,000円引きを利用し、さらに全国旅行支援 40% 引きも併用できたので、かなり安く泊まることができました。今回のおすすめポイントをまとめながらチェックアウトして帰りたいと思います。
ここでタクボトラベルおすすめポイントをまとめます。まず一つ目の大浴場、やはり今回のドーミーインの大浴場も最高でした。内風呂の黒湯、露天風呂、サウナに水風呂まで全て揃っていて、アイス、乳酸菌飲料、お買いセットのサービスまであったのが嬉しかったです。シャワーがFIFAファインバブル、ドライヤーがダイソンだったことにも感動しました。男湯にはなかなかないので初めて使うことができてよかったです。気持ちの問題かもしれないですが、肌や髪の毛が潤った気がします。2つ目の朝食、今回の朝食バイキングも美味しくて食べ過ぎてしまいました。種類も豊富で、池袋だとカツオのたたき、中華料理、手作りオムレツが一押しでしたが、どれも美味しかったです。3つ目のアニメの聖地池袋、近くにアニメ専門店が多いからか、漫画コーナーにはフィギュアがあったり、館内ではオルゴールバージョンのアニソンが流れていたり、池袋ならではの工夫がされていた気がします。チェックアウトはルームキーをフロントに渡すのみで完了しました。無料サービスがたくさんの池袋のドーミーイン、よかったらチャンネル登録と高評価いただけたら嬉しいです。それでは。